の額じゃないとね、3000から2000にて1000円に所属するね、減額されてもそんなに効果はないですよね。すみません、この仕組みの方の、はい、個人が寄付をする場合のはい枠の一番下に、国税と地方税合わせて寄付金額の最大 50% が税額から控除されますって書いてあるじゃないですか。はい、だからうまくいくと1万円どっか認定 NPO に寄付したらうまくいくと5000円は税金が払った税金が返ってくることですかね。寄付金額の最大、さらにこれが 40%、40% だからじゃないですか。40% ですよね、計算が。1万円寄付して税金が5000円安くなるんだったら寄付する人から見るとちょっと魅力があるかもしれないですね。だからそれなりに数千円ではちょっとね、分かんないと思うんですよ。響かないと思うんです。やっぱりよりね、大きな額、1万円、2万円、10万円とか来るとかなり大きくなってくるでしょうね。寄付される側は1万円もらって、で寄付した側は1万円出したけど5000円戻ってくるわけだから、実質はまあ5000円の出費で済んだ。そうですね。ぜひそれを殺し文句になるってことですね。持ち出し5000円で1万円分の感謝がもらえるっていう。そうですね。1万円はそちらで役立ってるんだっていう形になるわけですよね。その寄付した側に、寄付された側が1万円なり2万円なり活用して自分は半分ですよね。そうです。例えば私が役員になってますよね。で役員が別に個人として寄付してそれを税額控除っていうのは OK なんですかね。例えばなるほど。理事なら理事としてやってる人がうちら災害支援隊だから災害支援隊に寄付をした。そして会費とは別にっていうことですよね。そうした場合は当然いいのかなと。どうなのかな。どうなのかな。新しいですね。待ってくださいよ。結局は出資になるわけだけど、出資ね。出資っていうか、例えば10万なら10万寄付っていう出資なのか寄付なのかの、それのあれになる。そうね。それが出資だったらそれはダメなのか、寄付だったら税制がね OK なのか。大事な問題ですね。ちょっと宿題にしていいですか。そうですね。そういうところもありますね。出どころね。まずじゃあ個人が多いですか、寄付。ほぼ。法人もある。法人もある。法人であれば、法人の方でも寄付金の控除があります。手引の方では、そうですね、別枠の損金減税額が設けられているので認められるってなってますね。これはあくまでも仮認定でも OK なんですね。OK です。損金の計上額は、現状今寄付をいただいている団体に、こういう手続きをしてうちは認定 NPO になりましたって、そうするとそこから去年認定を受ける前の金額が例えば100万円になりました。で認定を受けて、相手側はこちらの体制というかそのあれが変わって、向こうは同じようにまた今年も100万円寄付しました。うちは、認定 NPO になったので、その100万円が、収入になりますよね。で、先方に対して、税制の優遇処置がありますよっていうことをお伝えすれば、先方が
認定の給与団国民認定研究所に、100万円寄付しましたっていうことをなんかこう申請認定機関の方ですよね。そういう実際になった条件変わったよっていうところから先方がその100万円っていうものの優遇を受けられることになるんですよね。50万円が先方は戻ってくるとか税金から控除されます時期ですよね。そういうのもこちらは先方にきちんと伝えていかないと。そうです。そうですね。その年の所得控除分からになりますね。そうですね。よろしくお願いします。そうですね。そうですね。切り替えが難しいですね。それを寄付した人自身が自分で手続きをしないと、控除にはならない。欠勤控除はそうですね。確定申告しないとね。サラリーマンの人とかでも、それは会社じゃなくて自分で。そうですね。そこのやったことあるがね、本人にもちゃんと伝えますね。やったことある人は感覚的に分かるけどね。それこそ団体側でもある程度分かってるじゃないと、やっぱ説明が金額的なメリットだけじゃなくて、いつもいただいてることがこちらの立場っていうんですかね、認定を受けたっていうことで、これだけメリットがね。で毎回ポツンポツンとは2000円だけど、足したら1万円年間その人から寄付もらったわってなると、その1万円を先方にお伝えして申請してください。そうすると5000円戻りますよっていうのをお話しした方がいいと思います。もう言わないと多分分かんないですよね。今までは控除されてないですからね。募集することで来年からは1万5000円寄付してください。そういうことですよ。そこが大きいんじゃないですか。この認定をするっていうメリット。載せなかったと思った金額だから、じゃあそれももう一度寄付するわって言うね、とそうすると財政はお互いにどうそういうことですね。法人の場合も、控除、優遇措置があります。これも仮認定の場合も OK です。損金に参入する枠が大きくなる。だんだん計算式が長くなってきた。ご参考までです。
は、どちらかではなくて加えられます。一般の寄付金損金の参入限度額に加えて、特別損金参入限度額が設けられますので、経費にできる金額が大きくなります。認定の場合のみ、認定仮認定の場合のみ、この特別損金の参入限度額っていうのが追加されてきますので、優遇されるということです。あとその他なんですけれども、相続人などが相続財産を寄付した場合の優遇制度というものもあります。私は結構遺言作ったりする仕事は最近多いんですけど、寄付したいっていう方多いですね。今身内がいらしてもね、社会に役に立ててほしいということで、確実に寄付がしたいから遺言を残しておきたいなという方が増えてきました。当てにするのも変な話ですけれども、でも相続財産の中から、寄付をしてもらうというのも一つの方法ですね。これは仮認定は相続税に関してはダメと言われています。相続人の相続財産を残した寄付の方は仮認定は対象とされておりません。個人、法人、あと相続財産と3つの寄付をした側の、優遇制度があるんですけれども、これは仮認定では認められていないのですが、認定 NPO 法人自身の優遇措置というものがあります。冊子の一番下のところです。みなし寄付金制度、私これは結構財政的に大きいんじゃないかなと思います。これすごく説明としては読んでみましょうか。認定 NPO 法人が収益事業に属する資産のうちからその収益事業以外の事業で特定非営利活動にかかる事業に支出した金額はその収益事業にかかる寄付金の額とみなされ、一定の範囲内で損金参入が認められます。わかりますか？収益事業っていう言葉がここに突然出てまいりました。活動されている方はすでにお分かりかと思います。これは税金の方の税後の方の所得収益事業の方です。税金かける方の収益事業限定されております。その中の事業のお金の話になります。これ消してもいいですか？自分から自分に寄付できるよって話そうです、そうです、そうです。自分で使ったお金が移るイメージだと思ってください。収益事業ってあります。法人税法で定める34業種があるんですね。それをやっていると、別に活動が非営利だろうが、営利だろうが、法人税がかかってきます。いろんな事業がありますけれども、その収益事業をやりますね。こうやって収入があります。経費があって、課税される、経費を除いた課税される所得があります。所得がある分の収益事業以外事業経費
子寄付っていう形で自分で自分に寄付したような形になる。これ認定 NPO 法人にのみなる。収益事業を行っている場合、収益事業から生じた所得に対して法人税が課税されますけれども、その収益事業に属する資産のうちから収益事業以外の事業のために支出したものがある場合は、この資産のうちから収益事業以外の事業のためにお金を使ったということで、その金額を損金扱いにすることができる。ここにかける、寄付金の額とみなして損金産業限度額まで、所得を減少させることができるという制度です。これ認定になると出てきますので、収益事業の税負担が軽減されることになります。何がしか収益事業で課税されたりしますか？出版とか。そうですね。まあ収益事業でも実際やってない法人もが多い結かな。構多いですよね。そうか。わかんないですけど。事業によりますもんね。事業内容にも。これも認定、他のは全部寄付してくれた人に対するお得なものですけれども、すみません、今の話も、言葉がわかんないんですけども、はい、要は事業年度ごとに、要は、これは税務署になるのかな。申告するときにはこういう。そうですね、会計上のその処理をしないとはいけないと思いますね。なんかそこでその処理も内部でできる人がいれば、いくときじゃあちょっとわかんない、これ税理士さんに頼もうとか言って、税理士さんに頼んで何万かお金払ったら、節約したら、増えた寄付がそこに行っちゃったみたいな。ごめんなさい、別に。いや、でも本当そうかもしれない。そういうことでなんか団体参考って意外と誰に言ってるのかよくわからないんですけども、制度は分かったけども、果たして本当にやる。なんかもうちょっといい制度に考えるのもありですけどね。一生懸命今考えてくれた結果がこれなので、活用できればいいんですけどね。こういうところです。数字的な意味で、金銭的な意味でのメリットってこういう部分ですね。で、そうおっしゃる通り、こういうことをわざわざ会計でしていかなきゃいけない。で、寄付金も寄付金でカウントしていって認定取らないといけないっていうことは、今まで以上にその会計についていろいろ精査しなければいけなくなってくるのを、それを災いというふうに取らずに、内部がとってもクリーンになっていくんだと、こういう制度を取ったことがというふうにきちと捉え、さらにそれだけのことをしている団体だったら信用できるよねと、会計がちゃんとしてるからということで、社会信用度を、そういう意味でのアピールは必要だと思いますよ。だって認定 NPO 法人って言われて何が認定だか分かんないですもん、多分一般の方。 NPO 法人だってね、よく作りたいですっていらっしゃって、全然なんか条件聞いたらびっくりされちゃうような、今まだそういうスタートの段階だと思うので、より私たちはこういうクリーンな会計をしている団体なんですよっていうアピールのためのものとして手間暇かけてやろうっていうところになってまいります。お金の話するとだんだん気分がしぼーっとしてくるんですよね。どうですか？認定 NPO 法人の制度の概要としてはこういう感じです。でもやっぱりあれですか、その周りのその NPO 法人さんとの足並みを揃えることを考えると認定も考えなきゃなっていう感じですか？あんまりないんじゃないですかね。足並みよりさっき言ったように見え方ですよね。見え方ですよね。そちらもそうになります。もっとでもその財政面で強化するために。やっぱりその先ほど原さんおっしゃったように、申請して OK が出てっていうその目的がはっきり見えてるお金しかないと、次の寄
広がりっていう部分にどの程度お金をかけていけるのかっていう。であとは大体そういう申請したやつって1年とかいう期限があって、モデル事業っぽく、でそれを自分たちの本当の活動に手応えがあったからやっていこうという時に、お金がないっていうふうになっちゃうわけで、なんかそこの1年間の例えば活動で知り合った団体さんから、私は県のあれがあったんで、こういう活動ができたんですけれども、来年はうちねなくなっちゃうので、ぜひこういうお願いできませんかみたいななった時に、この今のような税制措置で優遇があるんですよって言ったら、先方もいいかもって思ってくれたらいいなっていうか。そうですよね。答えはないと思うんですけども、ある程度本当に事業もしっかりやってるというのもありますけども、世間の収益事業も含めて、ある程度の予算規模であったりっていう事業をやっていて、それとかあと法人からの寄付じゃないけども、今企業も社会貢献などで言ってるから、ある程度の法人さんの方からそちらの予算に何かしたいですとかって言った時には、多分法人にとってもすごいメリットがあって、団体にとってもメリットがあって、そうですね。だから本当にうまく言えないですけども、立ち上げたばっかりとか、そんなにあまり大きい事業はやってなくて、寄付もなんつったんですか、例えば1人1000円でもいいから本当に。そういう形で運営していきたいと思ってる団体さんは、無理して、どんなにハードルが下がったとか、借りとかできたとかやっても無理してやってもいいのかなまずはね、そうですね、できる範囲のところからいろんなことができるはずね。お話聞いてる選手を混乱してきちゃったんですけども、真ん中のページの真ん中っていうか、ちょうど切られたところの1から3。右側のページの1から3のうちの1つ、どれか、この基準を目指せば、これが仮認定の基準って言い方でいいですか？この下ですか？この1、2、3がパブリックサポートテストです。これが一番のパブリックサポートテストです。で、パブリックサポートテストの適合っていうのが、この、真ん中の3つ、総収入に占める寄付金収入割合が5分の1以上、または3000以上の寄付金100人以上。ごめんなさい、仮認定っていうのを仮認定っていう時は、この基準が関係ないんです。それ以外の2番から以降がクリアしていれば OK。申請書の中でも要はチェックリストみたいなものが出てきて、これが全部分かるような書類の書式になってます。パブリックサポートテストっていっぱいあるのかと思ったら、この3つのうちの1つそう。なんかものすごい第三者機関が入ってテストするような響きがあるんですけど、お金の問題です。はい。そうですね。そうなんです。仮認定は比較的、道路がかなり簡単。そうです。でもまず何がメリットかとか、やってみないと分かんない的な意味で思考してみる分には仮認定取ってみて、でやっぱりもう会計きついよと、いろんな計算するのがであれば認定までいかないというのも一つの方法でしょうし、より資金集めに役には立つと思うんですよ。寄付金控除の対象に少なくともなりますので、それを十分活用していただいて検討するというのは仮認定というのもできたし、さらに認定の基準も軽くなった。前よりは簡素化してます。はい。なんですね。で、仮認定はそもそもは設立後5年以内の法人が対象なんですけど、今は平成27年3月31日まではどの法人もやれるっていう考えになっています。でいつも制度のことばっかり見ているもので、
そういえば役員の人が寄付したら寄付になるのかとか、そういう一番貴重な素朴な疑問に対して今自信を持って答えられないので、本当に後で回答させたい。はい。いい質問ですよね。そうですよね。でもそうよね。多分大丈夫ですよ。ね。多分大丈夫なような気がする。出資なのか寄付金なのかっていうそうですね。なんですよ。そう。まあ私が出資とすればそれでよしなんですけど、まあ出資でも寄付金とした方が税制が有分であれば寄付金で落としたい。NPO に出資ってありましたっけ？ NPO はないでしょ。ないんですよ。ないないですか。っていう言い方は出資はありえないから多分寄付ですね。寄付ですか。その辺、その会費とかね、この部分ですよね。そうですね。会費と寄付と別のところで市がやった NPO 法人のところのその認定の勉強会という場所があったんですけど、その時にやっぱりこの会費で集めてるっていうのがちょっと引っかかるかもっていう言い方をやっぱされたんですけど、参助会員って、それってもう社員のこう定款上の会員の一つですよね。ですよね。だから正会員、会員、正会員というのは別件持ってるっていうので、会員、参助会員、これはあと団体個人とかあるんですけど、まあそこの中で会員からの一口いくらっていうのを参助会員の会費っていうふうにすれば、参助会員はいいって言われたんです、その時。全くそのあれを顧みずのお金で、だから会費っていう会員の集める会費をなくして全て参助会員っていうふうに変えた方が、議決権は誰が取るんですか？正会員。で正会員の会費は会費で生きてて、あとは参助会員にした方がすっきりするのかなっていう、その時の説明ではそういうふうに受け取れたんですね。で今回も3000円以上の寄付金っていう寄付っていうのが、会費っていうのとちょっと、そうですよね。それ会費とは異なりますよね。でじゃあ会報っていうのを出してたんですけど、それも会員のためのように受け取られるから、変えた方がいいですって言われて、ニュースレター貴重な情報ありがとう。そういうこういうところにでも置かせてもらって、誰が確かにそうですね。っていうものにしないと、よろしくないっていう感じで、それも去年変えて変えたんですけど、公益事業ですからね。皆さんのためにね。会員だけに配るものという印象が会報だと。会費払った人にだけ配るっていうのがもうちょっとこうクローズになってるっていうことですよね。そもそも本認定を受ける時のその寄付金という基準もあるし、実際控除を受ける時の寄付金という見方もあるけども、今までごめんなさい、稲尾さんがおっしゃったことをかぶるかも全然違うかもしれないけど、今まで正会員で会費として払ってた方も、変な話、いや会員は、やめてもらうっていうか、正会員はやめてもらって寄付っていう形で払ってもらえれば控除を受けられますよみたいな、そんな変な小細工じゃないけど、発想しちゃう人もそうされると100人をクリアするがために、まず最初そうありえるのかなって。うちの場合は一応普通の会員の人数で100人っていうところでいくとまだちょっと足りないんです。正会員も入れての100人に今なっちゃってるんですね。だから100人以上なので、そこを全てをやっぱりその寄付っていう。なんか絶対変なことを考える変なことっていうか、例えば3万円寄付してくれる人がいたら、それを 10口に分けてお友達10人から寄付してもらったようにしてくれませんとか、そんな変なことを考える人がなんかね、た
っしゃるんでしょうね。なんかそのテクニックとしてはありじゃない。ありなのかな、でもなんかそうまでして、それでそのそうそう、後でバレたらね、多分そこまでし下げるから。ていいのか、そこまでしてやるのか。しかもそこまでして受けるかっていうのがちょっと。続くということが一番大事なことなので、おっしゃる通りですね。だから回避っていうか会員っていう言い方がクローズした感じってなるんだったらやっぱり三女会員にしてっていうのがいいのかなって。でも会のね、その記事というかその今後の内容についてはこう議論できる立場にないじゃないですか。三女の会員の方って。それで本当にいいのか、まあでもそもそも社員10人集めてる時点でそういうところのクリアが難しい方も現実的にはいらっしゃると思うんですけど、ただ議決権を持っている正会員という枠がすでにあるんであれば、今現在その会員の方を三女会員と呼び換える、もしくは規定の中で可能ではないですかね。それ先ほど教えていただいたその、ね、ニュースレターなりじゃないですけど、その先ほどのその教益的な事業のカウントの仕方とか、その事業のやり方自体もかなりよりこう外にオープンにしていくことは前提になっている発想だと思うので、活動方針自体も考えながら、多分会計上のことだけで操作できないと思うので、事業をこれからどうするのか、それはつまり今後